撃できれば黒だけがお仕置き。だけどもし間違った人物を黒とした場合は黒以外の全員がお仕置きされ、みんなは欺いて黒だけが晴れて卒業となります。本当にこの中に犯人がいるんだよな。当然です。よし、みんなで目を閉じよう。そして犯人は挙手したまえ。アホか、あげるわけねえだろ。ちょっといい？議論の前に聞いておきたいんだけど。あれってどういう意味？死んだからって仲間外れにするのはかわいそうでしょ。友情は生死を飛び越えるんだよ。生死が飛び越える？それでしたらあの空席は？私たちは15人なのに、なぜ席が16個もあるのですか？深い意味はないよ。最大16人収容可能な裁判所っていうだけ。さてと、前置きはこれぐらいにして、そろそろ始めようか。まずは事件のまとめからだね。じゃあ議論を開始してください。分かってんべ。殺人が起きたのは苗木の部屋だったな。そのシャワールームだったよね。きっと前園さんはシャワールームにいるところをいきなり襲われて、抵抗する間もなく殺されちゃったんだね。断言しよう。殺されたのは前園さやかだ。そんなん分かってんだ。殺人が起きたのは苗木の部屋だったな。そのシャワールームだったよね。きっと前園さんはシャワールームにいるところをいきなり襲われて、抵抗する間もなく殺されて。それは違う。ちょっと待って、藤崎さん、僕の部屋の状況を思い出してみてよ。あの部屋の状況からすると争いは間違いなくあったはずだよ。争いって誰と誰の？もちろん前園さんと犯人のだよ。じゃあ前園さんはシャワールームにいたところをいきなり襲われたわけじゃなくて、おそらく最初に部屋で襲われ、その後シャワールームに逃げ込んだところで追ってきた犯人に殺されてしまったのでしょう。現場を見ればすぐにわかることだ。わざわざ説明するまでもない。ごめんなさい。じゃあ続きを始めっか。では次は狂気の話だな。なんだかそれっぽくなってきましたな。前園さやかを殺した凶器とは何だったのだ？前園君の腹部に刺さっていた刃物。間違いない、あれが凶器だ。犯人がナイフでぶっ刺しやがったんだな。クソが。
けげつねえことしやがる。前園さやかを殺した凶器とは何だったのだ。前園君の腹部に刺さっていた刃物、間違いない、あれが凶器だ。犯人がナイフをぶっ刺しやがった。それは違う。いや、あの刃物はナイフなんかじゃなくて厨房の包丁だったはずだよ。あ？包丁だ？厨房にあった包丁が事件後に一本だけなくなってたんだ。その包丁が凶器になったということか。ああ、確かにそうかもしんねえな。あの女の腹に刺さってた刃物は。よく見ると包丁だな、こりゃ。凶器が包丁っつうのは分かったけどさ、だからどうしたっての？つうかさ、結局のところ苗木が犯人なんだろ？そうよ、現場は苗木の部屋だったのよ。これ以上の根拠はないじゃない。ちょっと待ってよ、僕は。その結論は議論を進めた後で出しましょう。でないと学級裁判の意味がないわ。これ以上話し合ったってどうせ結論は変わんねえって。いいえ、そんなことないわ。議論を続ければきっと突破口は見えてくる。あ？突破口って？確かに凶器は包丁みてえだけどさ、それがどうしたっての？苗木が厨房から持ち出したんでしょ。食堂に誰もいない時にこっそりと。それで前園さやかを刺したのよ。やっぱ苗木が犯人なんじゃん。ふむふむ、これで決まり。エンドですな。凶器は包丁みてえだけどさ、それがどうしたっての？苗木が厨房から持ち出したんでしょ。食堂に誰もいない時にこっそりと。それは違う。待って、厨房から包丁を持ち出したのは僕じゃないんだ。お次は犯人は僕じゃないかしら。言うだけならいくらでもできるわよ。じゃあ、証人がいるとしたら。ねえ、朝比奈さん。え？だって、朝比奈さんは言ってたよね。食堂にいる間に亡くなった。その間
僕に包丁を持ち出せたはずがないんだ。だったらこういう可能性はどう。そこの水山こと苗木誠は共犯関係にあって嘘の証言をしているとか。水山か？っていうか、なんで私が共犯者なの？ついでにそこのぬいぐるみに聞いておきたいんだが、共犯者が存在した場合はそいつも黒になるのか。では答えましょう。殺人の際、共犯者を味方につけることは可能ですが、卒業できるのは実行犯である黒一名のみです。つまりいくら殺人を手伝ったところで共犯者は得しないのね。じゃあ共犯者ってのはなさそうだな。でも犯人がそのルールを知らなかっただけなのかもしれないし。あー、めんどくさいな。もうないない、今回の事件に共犯者はいないんだよ。あ、行ってしまった。とにかく僕は食堂には行ってないし、包丁なんて持ち出してないんだよ。だが僕は犯人なんかじゃないんだ。だったら包丁を持ち出したのって誰なのかな。食堂にずっといた朝比奈さんなら可能でしょうけど。違う違う、私じゃないって。それを証明する人物はいるのですかな。昨日の夜、食堂で紅茶を飲んでた時、私はずっとさくらちゃんと一緒だったんだよ。念のために聞いとくけど、さくらちゃんって誰ですよね。じゃあ、朝日なっちとオーガのどっちかがこっそり包丁を持ち出したんじゃねえのか。ううん、それはありえないよ。だって、なんだろ。昨晩前は朝日奈の部屋に泊まったんだ。変な映像を見せられたせいで怖くなっちゃってさ、さくらちゃんに無理言って泊まってもらったんだ。だからそもそも私たちにはアリバイがあるんだって。泊まったって高速違反じゃない？個室以外で寝ることは禁止されてたけど、他人の個室で寝ることまでは禁止されてなかったから、問題ないってことなんじゃないかな。問題ならある。不健全ではないか。男女が一つの部屋に泊まるなど。我は女だが。失礼した。ですが食堂にいたあなた方でもないとなると、もう他の可能性は。いや、まだ可能性はあるはずだ。そうだろ、朝日奈。実はね、私たちが食堂にいる間、他にも一人だけ食堂に来た人がいるんだ。なぜそれを先に言わん。だってもうここにいない人だから。舞園さやかちゃん、食堂に来たのは殺された彼女だよ。出したの前園さん。そうとしか考えられない。それに今になって考えてみれば、あいつの言動は何か妙だ。食堂に来るまであいつは我らに見向きもせずに厨房へと入っていった。水を飲みに来ただけだと言っていたが、おそらくその時。では包丁を持ち出したのは被害者である舞園くん自身だったのか。人、ご信用にしようと。つまり舞園は自分で持ち出した包丁を犯人に奪われ、それで殺されたんだな。ああ、包丁を持ち出していないからといって容疑が晴れたとは言えないわけだ。ほら見なさい、やっぱり苗木が犯人なんじゃない。だから違うんだって。そうやって議論をねじ曲げ、一度間違った方へと誘導してるの。
締め付けるにはまだ早いんじゃないかしら。今回の犯人は部屋の持ち主ではありえない行動をとっていた。その行動の謎を解明しない限り、彼が犯人だとは言い切れないはずよ。ありえない行動？なんだそれ。現場となった部屋にはあって当然のものがなかった。ナイフ君、ここまで言えばわかるわね。部屋には髪の毛が一本も落ちてなかったんだ。犯人が証拠隠滅したってこと？でもさ、もし僕が犯人だとしたら、どうして自分の部屋の髪の毛をそこまで徹底的に掃除する必要があるの？だって自分の部屋に自分の髪の毛が落ちてても何もおかしくないはずだよ。前園さんが部屋を訪れたという痕跡を消すために、部屋中の髪の毛を掃除した、そうは考えられませんか？彼女の痕跡を消すのが目的なら、髪の毛よりも死体そのものを何とかするはずよ。まあ、一理ありますな。だったらどうして髪の毛が落ちてなかったんだろう。もちろん犯人が掃除したからよ。自分がその部屋を訪れたという痕跡を消すために。ということは、そう、犯人が部屋の持ち主だとは考えられないのか。じゃあ苗木君は犯人じゃない？ただそんな大事なことを他が髪の毛だけで決めていいのか。いいえ、苗木君が犯人じゃないって根拠は他にもあるわよ。聞かせてもらおうか。現場となったシャワールーム周辺の状況をよく思い出した。舞園さんは最初に部屋で襲われ、その後シャワールームに逃げ込んだのね。犯人はその後を追ってシャワールームに入った。そこであの女を刺し殺したんだ。その時犯人はすんなりとシャワールームに入れたのかしら。どういう意味ですか？犯人はシャワールームに入る際、かなり手こずったんじゃないかしら。その証拠だってはっきりと残っていたはずよ。ナイヒ君、覚えているでしょう。ドアノブがどうしたんだね。壊されてたんだよ。僕の部屋のシャワールームのドアノブがさ、ほら上の部分のネジが外れてドアノブが取れかかってるでしょ。まだわからないよね。だったらもう一度事件の流れ
事件は苗木くんの個室で起きた。前園さんは最初に部屋で襲われ、その後シャワールームに逃げ込んだのだ。犯人はその後を追ってシャワールームに入ったんだな。その時犯人がドアノブを壊したんだろう。シャワールームには鍵がかかってたからな。そこで前園さんは犯人に追い詰められて、しまいにゃ包丁で刺されちまったってわけか。それを苗木がやったんでしょ。もう決まりじゃない。事件は苗木くんの個室で起きた。前園さんは最初に部屋で襲われ、その後シャワールームに逃げ込んだのよ。犯人はその後を追ってシャワールームに入ったんだかな。その時犯人がドアノブを壊したんだろう。シャワールームには鍵がかかってたからな。それは違う。僕の部屋のシャワールームが開かなかったのは鍵のせいじゃないんだよ。だってシャワールームに鍵がかかるのって女性の部屋だけだったはずでしょ。そういえばそうだったな。じゃあ苗木くんの部屋のシャワールームはどうして開かなかったの？ドアの立て付けのせいなんだ。は？ドアの立て付け？僕の部屋のシャワールームはドアの立て付けが悪かったんだ。それはそこのモノクマが証人だよ。はい、その通りでございます。でも超高校級の幸運であるはずの苗木くんの部屋だけ立て付けが悪いなんて、プ全然幸運じゃないし。シャワールームのドアが開かなかったのは立て付けのせいだった。でも犯人はそれを鍵のせいだと勘違いした。だからこそドアノブごと鍵を壊そうとしたのよ。ですが犯人はどうして鍵がかかっているなんて勘違いをしたのでしょう。男子の部屋のシャワールームに鍵がかからないことは私たちの全員が知っているはずですけど。犯人がそう勘違いしたのは現場に関する重要なことを知らなかったせい。知らなかったのは苗木くんと前園さんが部屋を交換していた事実。そのせいで犯人は勘違いしてしまったのよ。前園さんがいた部屋は彼女の部屋だとね。だからシャワールームには鍵があると思い込み鍵を壊しにかかったのか。それが無意味な行動とも知らずにか。最終的には力ずくで開けたのか、ひょんなことから開いたのかはわからないけど、犯人は相当混乱したはずよ。結局ドアが開いた理由もわからずじまいでしょうし。何にせよ実に回りくどい行動だ。ありもしないドアの鍵を壊そうとするとはな。ドアが開かない理由を知っていた僕ならそんなことするはずないよね。確かにそうかもしれんな。じゃあ犯人って部屋の交換を知らなかった人なの？鍵は当てはまらないじゃない。だったら犯人は誰だっつんだ。すまんが拙者はお手上げでござる。このまま犯人が決まらなかったらどうなるの？
よし、とりあえず多数決で決めよう。とりあえずでいいんだ。つうか、この状況ってヤバくねえか。リアルな話、誰か何とかしてくんねえと。どんな些細なことでも構いませんわ。どなたか疑問に感じていることはないのですか。あ、疑問ならあるよ。あなたですか。なんで残念そうなの。朝日くん、いいから話したまえ。あ、そうそう、あのね、そもそも犯人はどうやって苗木の部屋に入ったのかなって思ってさ。なるほど、犯人が現場に入った方法。内蔵が部屋の鍵を落として、それを犯人が拾ったんだろ。そんなに臭みよくないですか。じゃあメールとか。いや、鍵にはピッキング防止加工があったはずだ。ではお答えしましょう。犯人はもっと簡単に入ったのであります。つまり来訪者のふりをしてやってきた犯人を前園さん自らが招き入れたのです。いや、それはないよ。ふーん、随分と身の程知らずがいたもんですな。この僕に反論するとはね。もしもし、どうしてないって言い切れるんですか。怯えていたこと自体が嘘だったとしたら。え、何言ってんだよ。どうして彼女がそんな嘘を。苗木君にとっては考えたくない可能性でしょうけど、これを見てもまだそう言える。に置いてあったメモ帳の一番上のページを鉛筆でこすってみたら、こんな字が浮かび上がったわ。あ、ドラマで見たことあるよ。メモ帳の下のページに残された筆圧を鉛筆でこすって浮かび上がらせるんだよね。それを見た時に思ったもん。メモに字を書くときはメモ帳から破った後で書かないとって。古い手法だけど、意外と古典も役に立つものよ。ちなみに、このメモ帳が置いてあったのは苗木君の部屋のデスクの上に。つまり、このメモを事件前に残せたのは苗木君の部屋に入ったことがある人物だ。部屋の持ち主である苗木か、昨晩だけ部屋を交換していたという埋葬の。苗木君、これはあなたが書いたものかしら。違うけど。そうでしょうね。このメモには舞園と読めるサインも書いてあったみたいだし。でも、どうして彼女がそんなメモを。彼女はある人物を呼び出そうとしていた。そこでこのメモを使ったんじゃないかしら。このメモを部屋のドアの隙間から入れることで、
その人物をこっそり呼び出そうとしたのよ。超高校級のアイドルにそんな風に誘われた日には男子ならイチコロですな。僕は二次元限定なんで関係ありませんがね。ですが、そのメモで呼び出された人物なんて本当に存在するのでしょうか。存在するとしてもその人物が事件に関係しているとは思えませんわ。どうして聞いていただけますか。ではお話しして差し上げましょう。前園さんと苗木くんは部屋を交換していたのです。ですがそのメモの呼び出し先には私の部屋とありますわよ。そっか、そのメモで呼び出されたらその人は前園さんの部屋に行っちゃうんだ。苗木くんがいた前園さんの部屋にです。つまり呼び出された人物がいたとしても事件とは関係ないはずですわ。なるほど、確かにそうかもしれんな。前園さんと苗木くんは部屋を交換していたのです。ですがそのメモの呼び出し先には私の部屋とありますわよ。そっか、そのメモで呼び出されたらその人は前園さんの部屋に行っちゃうんだ。苗木くんがいた前園さんの部屋に。それは違う。僕の部屋と前園さんの部屋はネームプレートが交換されてたんだよ。ネームプレートが。そう、部屋の交換と同じようにね。そのせいで苗木くんがいた前園さんの部屋は苗木誠のネームプレートになり、前園さんがいた苗木くんの部屋は前園さやかのネームプレートになっていたのだ。つまり前園さやかのネームプレートの部屋には本当に前園がいたということか。じゃあそのメモの通りに行動しても前園さんがいる苗木くんの部屋には行けたんだね。しかも2人の部屋は隣同士、ネームプレートを入れ替えるのはうってつけだった。じゃあそれをやったのは誰なのかしらね。もちろん苗木くんじゃないのって。じゃあ、誰がやったっつんだよ。そもそも、部屋の交換を知ってたのは僕と前園さんだけなんだ。だから、ネームプレートの交換ができたのは僕以外には前園さんしかいないはずだよ。そのことは彼女が残したメモの文面からも推測できるわね。彼女は呼び出した人物に対して部屋のネームプレートを確認しろと言っている。ネームプレートの入れ替えをしていなければ書けない言葉に。どうして前園さんはネームプレートの交換なんかもしたの。苗木くんとの部屋の交換を隠した上で自分のいる部屋に人を呼びたかったからよ。部屋の交換を隠した上で人を呼ぶって、そんなことして何の意味があんの。それについて知るためには彼女がその人物を部屋に招き入れた後そこで何が起きたのかを知る必要があるわ。答えはそこにあるはずだから。その後に起きたことか。おそらく前園君に呼び出された人物がそこで彼女に襲いかかり、なんと犯人が判明してしまったぞ。呼び出
の部屋では最初に前園さんと犯人の争いがあったのですよね。もしやそこでの争いの中に先ほどの問いの答えがあるのではないですか。ええ、その通りよ。じゃあそこでどんな争いがあったのかをはっきりさせればいいんだね。そういえばあの現場にはモニターが落ちていたが、あれはそこでの争いに使われたものではないのか。そういや、あれって何なんだ。前園さんに勧められて僕が護身用に持って帰ったものなんだけど、前園さんの右手首を骨折させたんだよ。前園の骨折が模擬刀のせいって、なんでそんなことがわかんの。犯人は模擬刀を手にしたんだ。そこで最初の一撃が繰り出されたんだ。模擬刀の先制攻撃だべ。そこで前園さやか殿は骨折してしまったの。慌てて応戦をしようとしたあいつは隠し持ってた包丁を取り出したものの、それすらも犯人に奪われちゃって、そして犯人に殺されてしまった。これがあの部屋で起きた一部始終だべ。始まった際に犯人は模擬刀を手にしたんだ。そこで最初の一撃が繰り出されたんだ。模擬刀の先制攻撃だべ。それは違う。いや、最初に模擬刀の一撃があったとは考えられないんじゃないかな。え、なんでだ。模擬刀の鞘にある傷だよ。ほら、刃物で切りつけられたみたいな傷があるでしょ。刃物って包丁だよね。現場にあった刃物って包丁だけだし。幻想ゲームしてんじゃねえぞ。もっと
っと分かりやすく説明しろや。最初に模擬刀の攻撃があったとすると、鞘に包丁の傷があったことの説明がつかないんだ。だって模擬刀で襲いかかるなら刀を鞘から抜くはずだよね。鞘をつけたままなんて重くて邪魔なだけだし、威力も半減だろうからな。ではどうして鞘に傷が？例えばいきなり包丁で襲われ、とっさの防御として模擬刀で受けたとしたら、刀を鞘から抜く暇なんてないのね。つまり最初に模擬刀が使われたのは包丁の攻撃に対する防御のためだった。ということは先に襲いかかったのは包丁を持った人物だったのですな。分かったぞ。ではこういうことだな。犯人はあの部屋を訪れた直後、そこに隠してあった包丁を見つけ、包丁でいきなり舞園くんに襲いかかったのだ。そこで彼女はとっさに模擬刀で応戦したが、その模擬刀すらも奪い取られてしまい、そして模擬刀の一撃で骨折させられた後、とどめに包丁で。いいえ、模擬刀で応戦したのが舞園さんだとは考えられないわ。なんで考えられねえんだよ。舞園さんは模擬刀を手にしていない。それは彼女の体のある部分を見ればわかるはずよ。手のひらって綺麗なままだったし、模擬刀を手にしたとは思えないよね。どうして手のひらを見ただけでそんなことがわかるの？さっきも言ったけど、あの模擬刀の金箔ってちょっと触っただけでもすぐ手についちゃうんだよ。実際模擬刀の柄の部分は塗装がかなり剥がれていたでしょう。きっと模擬刀を使った人の手に金箔がついちゃったせいだよ。だからもし舞園さんが模擬刀を使ってたなら、彼女の手が綺麗なままなのはおかしいんだ。シャワールームに逃げ込んだ時に洗い流したのかもしれないじゃない。いや、それはないよ。そうって言い切れるのよ。私がブスだから。いや、そうじゃなくて、前園さんの死亡時刻は午前1時半頃だったはずだよ。つまり夜時間、シャワールームの水は出ないはずでしょ。知らなかったわ。シャワーなんて一度も浴びたことないし。あんただって似たようなもんじゃない。ジャンボタネシの匂いがしてるわよ。え、褒められてるの？けなされてるの？されてんだろ、明らかに。とにかく彼女が一度も模擬刀を手にしていないということは、つまり模擬刀を使ったのは犯人の方だったのだな。だとすると、その模擬刀の鞘に包丁で傷をつけたのって、最初に襲いかかったのって。はじめに包丁を持った人物が襲いかかり、そのとっさの防御として模擬刀が使われたんだったな。じゃあ最初に襲いかかったのも舞園さん。これで分かったでしょ。彼女は単なる被害者じゃなかったの。
依頼者どころか、まるで自らが殺人を行おうとしていたようだな。あいつは厨房から包丁を持ち出し、そして自分が泊まる部屋に犯人を招き入れている。さらに先に包丁で攻撃を仕掛けたのもあいつなのだとすると、確かにむしろ加害者のような行動だ。そういえば苗木君に部屋の交換を申し出たのは前園さんの方からでしたわね。もしかすると彼女が苗木君に部屋の交換を申し出たのは苗木君に自分の罪をなすりつけるためだったのかもしれませんわね。前園さんは僕に。ですがそう考えればネームプレートの件もしっくりきますわ。彼女は標的にした人物を自分が泊まる苗木君の部屋に呼び寄せたか、その部屋で殺人を犯すことによって疑惑を苗木君に向けようとしたのです。ですがそのためには部屋の交換を伏せたまま標的を呼び出さなければならなかった。標的に部屋の交換がバレてしまえば間違いなく怪しまれてしまいますからね。そのためにネームプレートを交換したってのか。ですがその計画は危険すぎやしませんかね。たとえ標的を殺すことに成功してもその後苗木誠殿が部屋の交換をバラしてしまったら。それはどうかな。お人よしの苗木に前園を切り捨てるような真似ができたとは思えんが、前園もそう思っていたからこそ部屋の交換相手に苗木を選んだんじゃないのか。それに彼女は超高校級のアイドルよ。冴えない苗木と国民的アイドルの前園の主張、普通ならどちらの主張を信じるかしら。では彼女はそのことも計算に入れて。マジかよ。ですがそんな彼女の計画も失敗に終わった。包丁で襲いかかった際彼女は模擬刀の反撃を受けてしまい、そこで右手首を骨折し包丁を落としてしまったのでしょう。そして標的であったはずの人物によって役に殺されてしまう。ちょっと待ってよ、そんなはずないよ。だってだってさ。ねえねえ、なんだか議論が脱線してない。そんなセピア色のお話なんかよりもさ、ほら早く黒を決めちゃわないと期間切れで全員お仕置きなんてことになったら大変でしょ。そうだね、まずは犯人を決めねえと。ナイフ、今は謎の解明に集中して。前園さんを殺した犯人を突き止めなければ全てが終わってしまうのよ。まだ残ってるかもしれない。前園さんが残したダイイングメッセージだよ。ダニー、なんつった？ダイイングメッセージ、前園さんの背中の壁にあったでしょ。あ
11037って書かれた血文字、あそこに犯人の手がかりがあるはずよ。その前に聞いておきたいのですが、そもそもその血文字は本当に前園さんが書いたものなのですか？前園さんの左手の人差し指が血で汚れてた理由、その指で血文字を書いたからだ。彼女はその前の争いで右手を骨折していたはずだ。それで左手で書いたのだ。前園ちゃんが書いたのはいいとしてもさ、その11037ってどんな意味なの？数字のことならその女が詳しいんじゃねえのか。プログラマーなんだろ。それが全然なんだよね。どうやってもこの数字列に意味を見出せなくて。当たり前よ、だって数字じゃないもん。いやなんだか。あ、どうした？数字じゃないと思って見てみますと、この最初の文字って11ではなくてアルファベットに見えませんかね。本当だ、中央の線がかすれてるせいで11だと思ってたけど、これって N とも読めるね。うわ、珍しくまともなこと言ったな。灰色の脳細胞が冴えておりますぞ。だが最初の文字が N だとしてもだ、 N037 ではまだ意味が通らんぞ。時計回りにひっくり返すのだ。謎を解く鍵は時計回りの回転にあったんだ。このダイイングメッセージを時計回りに180度回転させてみると、アルファベットの LEON って文字が見えてくるんだよ。桑田くんの名前だよね。何言ってんだよ。たまたまだって。たまたまそう見えただけだって。偶然の産物だっつーの。いいえ、偶然なんかじゃないよ。彼女が壁にもたれかかった体勢で背後の壁にメッセージを書いた。おそらく手だけを背中の後ろに回した後ろ手の状態でメッセージを書いたでしょう。そんな体勢で書いてしまったせいで正面から見ると180度ひっくり返った形になってしまったの。実際に自分で試してみるといいよ。その状態で書くと字が反転してしまうはずだ。なの、ただのこじつけじゃねえか。俺が犯人だ。適当なこと言うんじゃねえって。あなたが犯人じゃないなら、どうしてあなたが証拠を処分しようとしたの？あなただって知っているはずよ。桑田君が処分しようとした証拠のこと。これだ。
のことだよね。おそらく犯人は前園さんを刺し殺した際返り血を浴びたんでしょう。その返り血を浴びたワイシャツを処分するためにそれを焼却炉に放り込んだのよ。その際に燃えかすを残してしまったのですね。きっと犯人も気づいていなかったはずよ。気づいていたらもっと慌てているはずだもん。どうだ。まだなんだ。そのワイシャツだけ桑田レオンを犯人だと断定できるのか。袖口が白いワイシャツを着てる人は桑田君以外にもたくさんいるもんね。そうだ、ワイシャツを着てるやつなんて俺以外にもいるんだ。そんな燃えかすだけじゃ誰のもんかなんて分かるはずねえだろ。証拠品自体から割り出せなくても他の点から割り出すこともできるかもしれない。どうやら見えてきたみたいね、全ての謎の答え。なんとなくだけど、鉄格子を開けなきゃ焼却炉には近づけねえし、あの焼却炉のスイッチも押せねえはずだよな。そんでそのトラッシュルームの鍵は掃除当番が持ってんだったよな。つまり犯人は掃除当番ってことになるよな。じゃなくても証拠を処分する方法はあったはずだよ。だが鉄格子を開けなければ焼却炉の火をつけることはできんのだぞ。いや、それは可能だったんだよ、これを使えばね。うん、割れちまってるけどガラス玉みてえだな。いや、水晶玉のはずだったんだけども。これを使うってどうやって使うの？犯人は鉄格子の隙間からこのガラス玉を投げたんだ。焼却炉のスイッチめがけてね。そうやって焼却炉のスイッチを押すことで焼却炉に火をつけたんだ。鉄格子の隙間から投げた。山田君は前に言ってたよね。
を持っていて山田君も知らないうちに焼却炉の火がついてたのは、犯人が鉄格子を開けずに焼却炉のスイッチを押したからだったんだ。そうやって焼却炉の火をつけたところで、そこに丸めたワイシャツを投げ込んだんだよ。犯人が鉄格子の中に入っていないことは証拠隠滅後の状況が物語っているわ。割れたガラス弾がつけっぱなしの焼却炉の火、燃えかすが残ってしまったという雑な処分方法、掃除当番が犯人ならもっと丁寧に証拠を隠滅しているはずよ。いや、ちょっと待てって。焼却炉までって10メートル以上は離れてたよね。そんな距離からガラス玉を投げてピンポイントでスイッチに当てるなんて、そんなこと本当にできるのかな。そうだ、そんなの不可能に決まってんじゃん。難しいかもしれないけど不可能じゃないはずだよ。超高校級の野球選手だったから。そうだよね、ふうたくん。バカ言ってんじゃんねって。確かに超高校級の野球選手と称される彼なら10メートル先の的など大したことないでしょうね。ふざけんな。俺は犯人なんかじゃねえっつーの。今の推理だって全然間違ってんだよ、このクソボケうこたれ。まだ認めないの。だったら内儀君、もう一度事件を振り返り彼の犯行の全てを明らかにするのよ。それで終わりにさせましょう。だったら何が終わりだってんだよ。佐藤君、君が何て言おうと全ての謎はもう解けてるんだ。今回の事件の答えはこれだ。振り返ってみるよ。昨日の夜、犯人は前園さんがいる部屋、つまり交換した僕の部屋に行ったんだ。おそらく前園さんはその人物を殺すつもりで部屋に呼んだんだよ。
ため用意していた厨房の包丁でその人物に襲いかかったんだ。そこで予期せぬ事態が起きた。その人物が僕の部屋に置いてあった模擬刀で反撃してきたんだ。その攻防の末、模擬刀の攻撃によって前園さんは右手首を骨折してしまって、そこで包丁を奪われてしまったんだ。追い詰められた前園さんは慌ててシャワールームに逃げ込んだ。犯人はすぐに後を追ったけど、なぜかシャワールームのドアは開かなかった。僕の部屋のシャワールームはドアの立て付けが悪くて、コツを知らないと開けることができなかったんだ。前園さんは僕が教えたから知ってたけど、もちろん犯人はそれを知らなかった。それでも犯人はなんとかドアをこじ開け、そして奪った包丁で、だけど前園さんは残った力でその場にダイイングメッセージを残した。犯人に気づかれないように自分の背中側の壁にね。だけどそこで彼女は力尽きてしまったんだ。証拠隠滅に取りかかった。まず返り血のついたシャツを脱ぎ、そして僕の部屋にあったクリーナーで部屋中を徹底的に掃除した。自分が部屋を訪れたという痕跡を消すために。脱いだワイシャツを処分するためにトラッシュルームへと向かった。そこにある焼却炉で返り血についたワイシャツを燃やそうとしたんだ。だけどトラッシュルームは鉄格子で封鎖されてて、焼却炉に近づくことができなかった。そこで犯人が使ったのは、科学力にはランドリーに置き忘れていたガラス玉だったんだ。隙間からガラス玉を投げることで焼却炉のスイッチを入れたんだ。普通の人なら不可能に近い発想だけど、でも犯人にはそれを可能にする自信があった。犯人は超高校級の野球選手だったからなんだ。正確なコントロールで投げられたガラス玉は焼却炉のスイッチに当たり、焼却炉が稼働を始めた。こうして証拠を隠滅した犯人は安心し、すぐにトラッシュルームを後にした。だけどそこには誤算があったんだ。ワイシャツの一部が焼却炉から焼け落ちてしまったんだよ。そしてそれが決定的な証拠となってしまうことに犯人は気づくことができなかった。そうだよね、桑田レオン君。あのガラス玉は科学力のランドリーに忘れたものらしいけど、桑田くんはシャツの血を洗い流そうと向かったランドリーでそれを見つけたんじゃないの。そしてその時、今の方法を思いついた。どうも桑田くん、何か反論がある？反論があるかって？あるよ、あるある。
あるに決まってんだろうが。そうか、今のって全部推論だろ。証拠がねえじゃねえか。証拠がいや、証拠がなけりゃただのでっち上げだ。そんなもん認めねえぞ。苗木君、だったら教えてあげるといいよ。彼が犯人だという証拠を、あなたはその証拠を持っているはずよ。犯人はシャワールームのドアノブからネジを外す際、その部屋にあったものを使わなかった。その代わりに彼は使ったのは、おそらく彼自身のものだったはずよ。証拠あんのか。ふざけんな。認めねえ。俺じゃねえ。アホ。嘘だ。黙ってろ。証拠あんのか。現場のシャワールームのドアノブはネジが外されてたけどさ、犯人はそのネジを外す際どんな道具を使ったんだろうね。ネジを外すっつったらドライバーだろ。だったら配られた工具セットの中にあったべ。あれを使ったんでしょうな。他に工具などありませんでしたし。だけど僕の部屋にあった工具セットには使われた形跡なんてなかったんだ。犯人は現場を苗木くんの部屋ではなく舞園くんの部屋だと思い込んでいたはずだからな。工具セットは男子だけに配られたものだから、その部屋にあるとは思えなかったんだろうね。だったら犯人が使ったのって誰の工具セットだったんだろうね。アホアホアホ。きっと犯人は自分に配られた工具セットを使ったはずだ。アホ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 。桑田君、君の工具セットを見せてもらえないかな。もし僕の考えが合っているなら、その工具セットのドライバーには使用された痕跡が残っているはずなんだ。アホアホ。もし別の用途で使ったというなら、どこでどんな使い方をしたのか説明してもらおう。先に言っておくけど、なくしたなんて言い訳はなしよ。アポ。どうやら反論はできないようだな。これで終わりのようですわね。ポポポポ、いい
論の結論が出たみたいですね。ではそろそろ投票タイムといきましょうか。お前らお手元のスイッチで投票してください。あ、念のために言っとくけど、必ず誰かに投票するようにしてくださいね。こんなつまらないことで罰を受けたくないでしょ。はい、では張り切ってまいりますよ。投票の結果、黒となるのは誰か。その答えは正解なのか不正解なのか。さあどうなんでしょう。